2人で協力してここあるろうそくを1回で全部消してください。おお、これできると思うよ。いや、できると思いますか？ああ、もちろん。いやー、記念すべきのミッション20個目。こんなふざけてるミッション。さあ、ここまでは全部チャンミンがあって、ここだけ僕がやります。ふざけないでください。せーの。あったかいあれが顔に飛んできましたよ、先生。ねえちゃんね、本当や、こんなにやばいのやめてもらえませんか。ひどいですね。はい。皆さ僕もそうだね。とにかくミッションクリアです。なんて言っていると思いますか？ん、大阪弁ですか、これ？そうですね。一応ちょっとそうですね。街道をもらいまネイしょうか。ティブスピーカーの。これを貸しといて。しゃあないな。あこれちょっと適当にやってもらってるんじゃないですか？じゃあ何の意味かちょっと考えてみましょあ、なんか貸しといて。う。ちょっと声が適当だからなんか適当にとかしてとかしといて、まあそんな感じじゃないですか。そうそうそう。これとかしといて。しゃあないな。しゃあないのは僕知ってるんですけど、仕方ないなっていう話になってますね。これとかして。しゃあないな。しょうがないでしょうっていうなんか意味じゃないかな。積極的じゃなくて、ああもううんざりだ。なんか適当に。これをかしといて。しゃあないな。こ答れえはじゃあ A。これ捨ててほしい。あ、これは B はあったんですね。そうですね。当たりました。方言ってやっぱ難しいですね。何言ってます？ちょっと感情をちょっと作ってます。これをかしといて。しゃあないな。スタート。ああ、もう4秒過ぎちゃった。ダメだ。何をちょっと言いたいのかちょっと決めました。幸せな。幸せなけどあと20秒しか残ってねえよ。あーもう緊張感ありすぎ。じゃああと10秒なはどこにあるんだ。なないんだ。終わり。ないんじゃん、なが。もう残念ですね。せーの。じゃあまず探して後にやろうっていう意味ですね。そうですね。いいですよ。いいじゃん。あ終わりました。おお。あっさり気がしますね。今 DJ 発表ですよ。カメラをちょっと動かした方がいいんじゃないですか。ゆっくり。本当にもうスタッフの皆さんこれ落ちたら失敗なんですよ。何考えてるんですかね。さあ、失敗。本当にもうこんな嫌がらせはじゃあもう最初これだったんですよ。はい。美しい。はい、僕とふさわしい単語でした。おお。俺はそれでチャンミンのおかげでミッションクリアです。